クンレップ町の野菜とか雑貨などをメインに近隣の町の皆さん の素敵なものを集めてイベントをさせていただきました。1年目は300人で、2年目は500人、3回目4回目は1000人を超えました。クンレップ町の麦わらを使ってヒンメリというオーナメントを作るワークショップがあったりとか、野菜クラブさんの美味しいスノーマッチを使ったジャガナゲットなど、たくさんいいものがいっぱいありました。始めたきっかけはうちに美味しいさつまいもがあったのと、ママ友に雑貨を作ってるお友達がいて、こんな素敵なものがあるんだったらクンレップ町でぜひ私の大好きなイベントをしてみたいなと思ったのがきっかけです。普段お店をされている方もいれば、初めてイベントに出るっていう方もいます。いろんな人のチャレンジの場になったらいいなと思ってます。体験コーナーはやっぱり女性のお客さんが多いので、ぜひ女性の皆さんに日々の疲れを癒してもらうちょっとした楽しい時間のために設けているのと、親子で楽しめたらなと思っています。で、思いは出店者も実行委員もご来場いただけるお客様もみんな楽しんで、ここに来てよかったねって思ってもらえるようなイベントになればいいと思っています。あなた輝く街テレビ、ロートテレビ。